今日は口の周りに美容診をしていきます。口の周りの筋肉、皮膚が硬くなってしまうとうまく口角が上がらなくなり、笑顔が作りにくくなります。また顎の周り、顎の先が筋肉が硬くなってしまうと顎がしゃくれて見えてしまうことがありますので、こちらにも針をしっかり打っていきます。痛くないですか？大丈夫です。このように、口周りの美容診は特に男性の方が受けられることが多いです。やはり営業等で喋る機会が多くなってくると、やっぱり口が疲れてしまうということですかね。痛くないですか？大丈夫です。